アイコール絶対値、うん、絶対値まあまあこれ縦棒を大きく書くと絶対値という意味あるね。でこれって場合分けで、例えばこれだけだったらどうなるかな、グラフどうなるんです。まず分けるよな、この x たす2が正の時と x たす2が負の時だな。でなんでこう0イコールつけないの。そうかぶるよね。こうしてマイナス2以上とマイナス2を小さいで、これ両方とも1個つけたらマイナス2が両方入っちゃうから分けたことになるんだよ。だからこうするね。で結局これどういうことかというと、マイナス2で分けてるんだよな、こういうふうにね。分かるよね、マイナス2で分けてるんだよね。マイナス2よりこっちの時、マイナス2以上の時は正だよね、絶対しないから。だからこのグラフってこうなるんだよ。でマイナス2より小さい時はここは負になるから y イコールマイナス x たす2っていうグラフになるんだよね。こうなんだよ。でもうその辺は分かってると思うんだよ。だけど3つになったらどうなるかっていうと、ここも分かれるんだよな。要するに2でまた分かれるんだな、こういうふうにね。分かる？ x-2、 要するに x-2 で x-2 が正の時と x-2 が負の時に分けるんでしょ。で結局これ x が2以上と x が2より小さい、これ分かります。したら、2以上の時はどうなるかというと、これ正だからそのまま x-2 ってなるんだよね。これついてきてる。でこっちの時は負だからマイナス x-2 ってなるんだろう。そうだよね。でそうなるとマイナス2で分かれて2で分かれると、ここドッキングするんだよ。結局から4つ分けないといけないんだけど、ここの間ってなるから分かんない。要するにマイナス2でこう分かれるじゃん、この式だったら。ここでであと2で分かれるじゃん。でしたらここ連結されるわけさ。ついてきてる？分かんない？いやちょっと待って、分けるとこうなるの分かんないから。まずそのここが要するにマイナス2で分ける、2で分けるにするやろ。じゃあ実演しよう。じゃあマイナス2より小さい時はここは正ですか負ですか。負だよね。だからマイナス x 足す2ってなるんだよね。じゃあマイナス2より小さいってこっちは正ですか負ですか。負だよね。だからちょっとこれ書き方悪いんだけど、こうなるんだよね、式がね。だからここの時はこうなるですよ。じゃあこの時はどうなるか、マイナス2が2の時したら、まあ代表性0を入れてみよう。0を入れたらここは正ですか負ですか。正だね。だからここは y イコールそのまま括弧にしちゃう、プラス、じゃあこれ0入れたら正ですか負ですか。負だよね。だからこの書き方はあんま良くないんだけど、こうマイナスをつける、こうする。いい？で、あ、じゃあここ、今度ここの時はどうなるんですか。ここの時は2以上、だからまあ3でもいいや。3入れたらこれ正ですか負ですか。うん、だから、まあそのまま括弧。で、これ2以上の数字が入ったらこれ正ですか負ですか。x に2以上が入った。正だよね。だから、こうなる。ということは、その、マイナス2より小さい時はこのグラフ。マイナス2から2の間はこのグラフ。2以上の時はこのグラフってなるんですよ。でそれをつなげればいいです。で、まあ、具体的にはこうなっちゃうんですけど、 XY ってなって、まあ緑で書いちゃうと、X がマイナス2で、まあ X が2とで、マイナス2、まあこれちゃんと書いとかないといけないんですけど、分け方として、ちょっと色を変えようかな、大切だから。要するに x がマイナス2より小さい時はこれ、 x がマイナス2以上2より小さい時はこれ、 x が2以上の時はこれ。もういいよね。ここがイコールつかないからこっちがイコールついた、こっちがイコールがつかないからこっちがついた。もちろんここにつけてこっちつけないということもできる。
両方つけたらダメ。ここでもう分かる、頭しっかり考えてる考えてるが見える。いい。でこうなる。そうするとマイナス2より小さい時はこれちょっとまとめると、あ、黒で書こうか、あまり色があれだったらあれだけど、 y イコールこれをまとめてマイナス 2x、マイナス2プラスマイナス2プラス2だから0だから、これでいいわけね。このグラフ書けばいいです。だからマイナス 2x のグラフ書けばいい。じゃあここはどうなるかと、この間のグラフはここだから x と x 消えて、2たす2でこれ y イコール4というグラフになります。だから y イコール4だからちょっとここだけ書いちゃうと、あのこういう横のグラフになっちゃいます。 y イコール4、傾きはないで、ここ、2以上の時はどうなるかというと y イコール xx で 2x、 こうなります。よろしいですか。で、この間が y イコールマイナス 2x だから、まあ、色変えた方がいいのかな。ちょっと色を変えましょうね。ちょっと根性なしで悪いんですけど、こうなった。そしたらこれマイナス 2x だから、こう本当は点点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 こうくるんですけどね。いいですか。でこっちは 2x だからこう点点点でこうなったと。この青いのがグラフになります。実際出てみたら分かるね。マイナス2で、マイナス2入れたらこのところは確かにマイナス24で、こっち2入れたら22が4で、あ、24で、あ、つながりました。つながらないときは大体怪しいです。よろしいですか？疑問点ありますか？じゃあメモってください。